はい、皆さんおはようございます、こんにちは、初めましての方は初めまして、今日からですね、初めて動画実況というものをやらせていただくテリオンと申します。よろしくお願いいたします。で、今回実況させていただくゲーム、このアンダーテイルというゲームなんですけども、こちらのゲームですね、ちょっとごめんなさい、イントロ始まっちゃってましたね。はい、昔地球には人間とモンスターという2つの種族がいました。はい、2つの種族がいて、ところがある時2つの種族の間に戦争が起きました。何を争って戦争したんや。そして長い戦いの末、人間が勝利しました。あ、やっぱ人間ちょっと強いんですね。で、人間は魔法の力でモンスターたちを地下に閉じ込めました。地下に閉じ込めた。それからさらに長い時が流れ、どれぐらい流れたんでしょうね。イビトザ2010、西暦ですね。それは登った者は二度と戻らないと言われる伝説の山でした。そんな山に子供がなぜ一人で行こうとしてるのでしょうか。でも山の上になぜか穴がある。はい、降りようとしてるんですかね。スタに足が絡まった。ほら、いきなり危ないですよ。これは大丈夫ですか。いきなりゲームオーバーですか。いやー、これはゲーム始まる前からもうゲームオーバー即死フラグみたいな、そういったところですかね。もう天井も高いし、でこれで、これでまたタイトルに戻ると。はい、じゃあですね、ちょっとスタートをしますね。はい、でですね、ちょっと皆様に申し訳ないんですけども、ちょっとですね、ほんまに完全初見実況で行きたかったんですけど、実はですね、動画の音声が取れてないというですね、致命的なミスを犯しまして、で何回かですね、これ取り直ししてるんですよ。なのでちょっとデータがですね、前のデータがちょっと残ってるのと、私が進んだところまではリアクション等がちょっと薄かったりするような場合があるかもしれないですけど、ちょっとご容赦くださいね。はい、ではですね、一番最初からいきたいので、これはちょっとリセットということで、はい、すでに名前が付けられております、テリオン。はい、この名前でいきます。でですね、この白い光がぼーっと舞ってきて、はい、お花畑の中にいますね。これは今ここにいるのは天国でしょうかね、それとも地獄でしょうかね。でね、山の上から多分落ちてきたということで、地下には魔物がいっぱいいるということでですね、まあ、もしかしたら魔物にも出会うかもしれないですね。はい、じゃあ動いてみますね。で、音楽がないとちょっとね、不気味ですよね。でね、先にお伝えしておきたいんですけど、今ね、私バンディーカムというね、キャプチャーソフトで撮ってるんですけど、まだ製品は購入していないので、本当に10分で動画が切れちゃうような状態で、なおかつね、ロゴがちょっと出てるような状態なんですけども、これはね、そのうち何とかしたいと思います。はい、ではね、この遺跡の入り口に入りましょう。はい、なんか花がいますね。可愛い花ですね。君よっぽど暇なんだね。やっぱりね、何回もやってるとね、この子のね、会話も変わってくるみたいですね。最初こんなんじゃなくて、もっと親切に丁寧に教えてくれるんですよ、このお花くんも。あら、そのハートはね、君の魂が君という存在そのものと言っていい。全然解説してくれないですね。はい、初めはすごく弱いけど、LV がたくさん上がるとどんどん強くなれるんだよ。 LV っていうのはラブ、つまり愛のことさ。はい、愛ですね。君もラブが欲しいでしょう。待ってね、今僕がラブを分けてあげるから。この世界ではね、ラブはこんな風に白くてちっちゃな仲良しカプセルに入れてプレゼントするんだ。仲良しカプセルね。それじゃあ行くよ。さあ、カプセルを追いかけていっぱいいっぱい拾ってね。はい、おーとおーとー、バカだね。この世界では殺すか殺されるかだ。こんな絶好のチャンスを逃すわけないだろう。いいいいいいいおーとーっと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 、いやいや、これね、だいぶ怖いっすよ、このこんなことゲームで言われたらね。おっと、お、火の玉来ましたね。おっと、5分経ちましたか。はい、情けないわね、罪のない子供をいじめるなんて。怖がらなくても大丈夫よ。まあね、このお姉さんが出したのはね、今のはメラではない、メラ
ごめんなさい、今のはメラゾーマではないメラだみたいなね、そんな感じの、ね、すごい呪文でしたけど、私が取り入れるこの遺跡の管理人です。毎日ここを見回って落ちてきた子がいないか確認してるの。人間がこの世界に来たのは本当に久しぶり。さあ行きましょう、遺跡を案内してあげるわ。でまあね、この人もだいぶね怪しいんですけどね、こっちよ。これね、ずっと先についていった先に食べられちゃうっていうね、まあ昔話とかあったかもしれないですね。まあね、こんな特にねこういうパターンって結構グルだったりするかもしれないじゃないですか。あのさっきの花の人はさ、あのすげえ悪いやつだったけど、まああえてこう悪いやつにさして、であのお姉さんが後から助けに来て、まあ、この子で信用させるというね。で信用しててついていったら、ね、2人に友がねガブリと、ね、食べられちゃう、2人ともにガブリと食べられちゃうみたいな、そういうのってね、まあ、実際ちょっとありそうなんでね、本当はこういうのついていくのは僕は良くないと思うんですけど、ここはついていきます。はいはい、じゃあお姉さん、お姉さん、おうとお姉さん、どんどん先行っちゃいますね。まあでもこれちょっと気になるんでね、ここでね、飛び立つ遺跡を目の当たりにして決意がみなぎった。はい、まあ遺跡とか見るとね、やっぱりあのそのね有限さというかね、偉大さですね、まあ、人類の英知というかね、そういうものにね、あのすごく刺激を受けてね、決意がみなぎるような、そういう方もねいらっしゃるかと思うんですけど、私はねそういう巨大建造物とかねあまり見に行ったことがないので、まあ決意がみなぎることはあまりあのないですけどね。はい、HP が満タンになった。お、これね、ここまではさっき来たので、ここから先は見たことがないということで始めさせていただきたいかなと思います。はい、じゃあセーブ。はい、セーブしました。でね、あと残り時間が2分なんですよね。でここでね、ちょっと一旦録画を切って、であとでね、これをつないでもう一回ね、やっていきたいと思いますので、本当はね、一動画20分ぐらいで作りたいんですけど、ちょっとこのキャプチャーソフトの制限上、まだ私10分しか動画が撮れないですので、ちょっとここで一旦切らせていただきますね。はい、ではご視聴ありがとうございました。はい、では失礼いたします。